デュレット・ダマールは、スペイン・カタルーニャ州、ジローナ県のムニシピ。プラジャジョー・サンルマー教会イベリア人、ローマ人の定住地跡が見つかっている。966年、ロリデュの名で、初めて公文書に、名が記された。これは、ラテン語で、月景樹を意味する、ローレットムから派生している。ジローナ北領に加えられた、中世の間、地中海沿岸のヨーロッパ都市と同様に、デュレットは、 サラ先人ンン海賊の襲撃にさらされ続けてきた。セアルモリトキシスという名の地元の舞踊は、この時代にできたものとされている。現在の市街は15世紀以降に海岸部に形成された。18世紀のリュレート港は貿易で繁栄し、新大陸の成功者による邸宅が王子を忍ばせる。かつては漁業と農業の小さな町であった。 1950年代から美しい砂浜のある観光地として人気を集め、1990年代以降 EU 諸国からの移住者が急増した。現在は人口の約4割が移住者である。ありがとうございます。